もう探してほしいのはご飯じゃないよ。ほら玉だって。いやへへ。こちゃん、これは木から落ちただけなんだな。ブギャン、あんたね、誰のせいでチョコが傷だらけになったと思ってんの？俺っち腹が減ったんだな。ドラゴンのバカチン、もうやだやだやだ、コンビ解消したいしたいしたい。